あれはシェイカゼです。はいどうも皆さんこんにちは、カゼです。ただいま自分はカンボジアのシェムリアップにいるんですけども、気持ちいいね。いきなりですが皆さん、好きなテレビとかってありますか？まあ、最近はですね、我々 YouTuber が動画を上げまくってですね、テレビ離れというものが流行っております。テレビ業界の皆さん大変申し訳ございません。まあ正直僕もテレビ離れしてるんですけど、やっぱ好きなテレビ注文があるんですよ。僕ね、ドラマとか全然見ないんですけど、僕が好きなテレビこれ、イッテ Q。 イッテ Q はイッテ Q は最高ですね。僕の中の流行りの全盛期では、遊んでてもイッテ Q がやってたら帰りたいって思うぐらいイッテ Q 好きだったんですけど、自分海外でね遊ぶのが好きで、やっぱイッテ Q 見てたんですけど、特に好きなのはやっぱ海外ロケですよね。もちろん宮川大輔さんとかの牛追い祭りとかね、オーストラリアの乳牛祭りとかね、超おもろいじゃないですか。ちなみに牛追い祭りはスペインで参加しようとしたんですけど、僕が行った2週間前ぐらいにね終わっちゃってたんですよ。残念。まあそんな感じでね、僕はイッテ Q好きなんですけど、みんな好き？イッテ Q。 イッテ Q は基本的に好きっしょ。僕もできればイッテ Q ね出てみたい、そんぐらい好きなんですけど、最近ねイッテ Q がやる時間に家にいなくて、TVer でたまたま見たのが、みやぞんさんがカンボジアでいろいろしてるっていうやつで、そこでね出てきたとあるホテルがあります。みやぞんさんがね宿泊したこちら、ファンキービレッジというホテルがあるんですけども、カンボジアでねホテル予約しなきゃと思って、今回大阪から来たんですけど、関空向かってる新幹線でブッキングドットコム安い順で調べたら、まさかのファンキービレッジ上の方にあったんですよね。これあれやんと思って即そこで予約しました。だからね、カンボジア着いてそのままねファンキービレッジっていうところに行って、今ね後撮りのオープニングになってるんですけども、そこはイッテ Q でやった通りパリピのホテル、最高にパリピすぎるホテルだ、ホテルです、ホテルです。でもねシンプルにすごいホテルで、俺ここめっちゃすごくないって思うのが、こんな割に安すぎる。それもねぜひね今回の動画で、マジでカンボジア来る人はワンチャンそこも検討してもいいかもしれん。だからカンボジア旅行についてね考えてる人も、またカンボジア旅行考えてなくとも、世界にはこんなとこがあるんだなっていうのも今日の動画から楽しみながら見てってくださいよ。それでは皆さん、カンボジアの空港から来てそのままみやぞんさんが泊まったホテルに着いた風、どうぞ。はい、ということでみやぞんが泊まったホステルに着きました。今からねチェックインするんですけど、覚えてるっすか？これを覚えてる人はもうまさにイッテ Q 大好きな人ですね。はい、こちらです、ファンキービレッジ。これ覚えてない？なんかこんな画角じゃなかった？こういう画角だった気がする。ということでチェックインしてみましょう。 Sorry OK Yes Yes OK And the policy here we must have $5 Coffee deposit here and some cherry coffee. OK like a few weeks ago like a Japanese media come here. Japanese TV. No? No? Really? I found this hostel in Japan when I saw the video, TV. Three or four months ago. OK. You guys have a tour? Yes, we have tour. And this is the sailing tour that you will enjoy join with other people. And you can choose the sunrise or sunset. Only one person, $13. Okay. もうとりあえず来たかもしれないみたいな感じやね。4万差後ぐらいにね、みやもつんが泊まった方はあれだし、プライベートルームで後ろの方、これもファンキービレッジなんだけど、俺はみやぞんより金なかったっぽいわ。結構ドキドキするね。 OK お、oh. I will stay London. Hi OK Hi Good. You guys from, I'm from Japan. From California. California? Yeah, Jax. Wow. Hi, Jax. Yeah. Nice to meet you. T. Nice to meet you. I'm Kaze. Kaze. Yeah, nice to meet you. T. You like the Lakers? Huh? You like the Lakers? Yeah, I like the Lakers. Oh, you're from LA? Yeah. Oh, nice. Like near Santa Monica Beach? No? Yeah. Oh. It's like about 40 minutes away. Okay. Not too far. Wow, that's cool. You've been there before? Yeah, I've been there before. Yeah. Maybe 3 years ago. Okay.4 years ago. You like it? Yeah. Also, I'm a Japanese YouTuber. Oh, no way. Yeah. What? On my Instagram, T on the Don. That's good. No, I went to Vietnam, transit.
then come here. I'm not too bad. Yeah. Where did you go in Thailand? I was there for like a month and a half almost. Uh-huh. So all over. Oh, okay. How old are you? I'm 23. 23? You? 24. 24? Oh, sorry. I'm 25. then when did you come here? Just got here today. Ah, okay. Like 2 hours ago. Ah, okay. ということで、ちょっと一回休憩して、外出るわ。はい、ということでですね、みやぞんが泊まった、俺、みやぞんさんって言うべきなのかな、まあ、いっか。みやぞんが泊まったホテル、一滴の動画で出たんですけど、みやぞんさんはドミトリーじゃなくて、普通のホテルに泊まったんですよ。で、まあ、僕はドミトリーっていうことで、ドミトリー、こんな感じでございます。ここ、名前忘れちゃったけど、いて、ここにキーっていう子がいて、で、ここにカズエがいるんだよね。最高よくないここ。見て、エアコンと扇風機。マジ涼しいです、超いいね。他にもこっち行くと癖の強い癖の強い人、ここってなんだっけ、チャップリンみたいな人が2人いるんですよね。で、ここがトイレですね。トイレは暑いです。こんな僕広くて落ち着かないぐらい広いトイレやね。ここに鏡あるっすね。あれ、ここにシャワーがあるっていうことは全員で一つのシャワー、いやそれはないっしょ。なんて言ったっけ、こっちにシャワーがある。あ、えちょっと待って、みんな待って、今俺ここ触ったら電気ついたんだけど、これまさかの熱探知機系だ。うわ、あれトイレとシャワーがセットみたいになってる、やっぱ海外特有のやつやね。これこっちもそうだ。はい、でもまだごめん、トイレ流れてなかった。ああいうの俺が自分だよ。あ、でもすごい綺麗だし、おしゃれじゃん、最高じゃん、このホステル当たりじゃん。これ上は何があるんだろう。はい、で、おう、ジョブズとこんにちはですね。はい、あ、ちょっと怖いぞこれ、待って、やばいぞ、ごめん無理だ、俺ああいうのね無理なんだよ。はい、ごめんね。でもね、チラッて頑張って見てよ、見たらね、あの行き止まりでした。はい、これめっちゃ綺麗なんじゃないですか。いい感じの場所だと思います。そしてね、イッテQ見た人だったら分かると思うんですけど、あれ、ここから本当にみやぞんが泊まってたとこってって思うじゃないですか、あのプールがあるとこ。それがここ道を挟んで2つ建物があって、両方ともここファンキービレッジっていうらしい。でこっち側のが、受付とお湯ドミトリーの場所で、道を挟んだもう1階の方がみやぞんが泊まってたようなホテルとプールとかバーがついてるらしいんでね。じゃあ行きますか。はい、ということで行きました。もうほんと道路を挟んだ1本先なんよね。この後ろにあるのがそうで、この一本挟んだ向かい側、こっちがみやぞんさんが泊まってた方。見て、もうほんとシンデレラ城みたいじゃん。それ違うか。でも見て、ほら、他の周りと比べてもここだけ行こうけでございます。じゃあ入ってみよう。行け、こちら。すげえ、なにこれ。見て、アクティビティとかちゃんとやってて、ホステルによってそのホステルがやるツアーとかアクティビティあるんですけど、すげえ、サンセットツアー、クイズナイト、パブ読めない読めない、サンセットツアー、パブ読めない、バーベキューとムービーナイト、パリピに必要なプール、はいね。あ、さっきでやった子たち、やったー。一旦上見てみよう。多分みやぞんさん泊まったのあの辺じゃん。うちはプライベートルームだから一人部屋とからしい。いやもうやばい、何これ。え、すごくね、こんなとこある。これ安すぎるわ。これはこの一番上どうなってるの、ちょっと見てみるわ。ちょっと値段最後に言うね。うわ、ここの一番上もすごいことになってる。見て、海外でもうみんな大好きビリヤード、ビリヤード待って、上もバーだ。うん、もう一個ビリヤードあるやんけ。で、で卓球も。すごいねここ。やばいね。じゃあちょっと下にね、さっきルームメイトの人がいたから行ってくるわ。Can I join you? Yeah. How you doing? Good, yeah. Good, good. Like Japanese YouTube. Dude. You're a baseball fan too? Yeah.
Yeah, big ball and basketball. Where's Kim? I don't know, on the phone. On the phone? Girlfriend, maybe. Oh, maybe. Just woke up back home. Oh, time difference. Yeah. Not too big from Japan, but like 4 hours? 3 hours? 3 hours, I think. Oh, yeah. How about we to Japan? No, I want to. You should. I want to Japan, maybe next summer. Next summer? Yeah. It's hot now. It is. This is hot. This is down here. Yeah, this is hot. I don't know why it's so cheap. Wow, you know. I know, it's crazy. It's crazy. I often travel a lot easier, but I don't see a lot of American people. Bro? Yeah, this is first time actually. Bro? Yeah, oh, wow. Almost like a European. It don't make sense so far. Yeah. I play basketball. Oh, you play basketball? Yeah. You know Hachimura? Say it again. Hachimura Rui. You don't know him? Oh, yeah. You play for the Lakers. Is he good? Yeah, really good. Yeah. He don't look Japanese, but he's Japanese. I thought you were Filipino. You're so Filipino? Then LA also, Otani is so famous in LA. Baseball is for you. Don't know him. You don't know him. With a fly? Yeah, with a fly. Oh, thank you. It's a lot. Too much. Okay. Where you plan on going? I don't know. Okay. Maybe like Angkor Wat? Yeah, I don't know. I need to figure out. That's what we're trying to figure it out. Then did you decide that plan? Come on! It's kind of hard. Yeah. Why you all? ポーカーやってる人がいる。じゃあポーカー Yeah. That's good. Wanna play or? I don't know how to play. Maybe just watch now. Just watch, yeah. ポーカーやり方がわかりません。6と10です。The less active you play, the better. You're just gonna go for it. You won? Yeah. Whoa. Yeah. マジ意味わかんねえ。はい、お疲れ様でーす。皆さんどうだったでしょうか。イッテ Q でみやぞんさんが泊まったファンキービレッジ、こんな感じでした。イッテ Q だとね、もうほんとパリピパリピってね、紹介されてたんですけど、その雰囲気もあるっちゃあるね。すごい楽しそうです。みんなお酒飲んでポーカーやったりだとか、上にはねビリヤードとか卓球とか、前にはプールとかあったりしてね。でもなんとここすごい施設じゃないですか。めちゃくちゃすごいんですけど、これ気になるのが値段よね。値段気になるっしょ。今のこの施設を見た後に言うで。なんとこのホテルお値段一泊300円でございます。やばない？やばくない？そんなことある？まあもちろん自分はホステルに泊まってるからその分安いんですよ。一泊のホテルの値段はちょっとね俺分かんないんだけど、ホステルに泊まってしまえば4人部屋で300円、やばすぎ。しかもねここねめちゃくちゃいろんなツアーとかもやってるみたいで、シンプルにね楽しめるホテルじゃないかなってめっちゃ思います。あんまねガヤガヤしたのがマジ嫌いやなっていう人はやめた方がいいと思うけど、あんま別にガヤガヤしてんの楽しそうとかいう人はめちゃくちゃおすすめでございます。ここね行ってくるでね、もうもはやパリピホテルみたいな感じで紹介されたじゃないですか。でまあ中見た感じねパリピホテルかなって思う人もいれば、いやでもそこまででもないなっていう感想を持った人もいると思う。でもねこれねパリピホテルやね。これなんでかって言ったらね、今ねホテルの目の前のとこでエンディング撮ってるんですけど、ホテルの目の前ね、目の前、見てくださいこちら。これは誰か使ったね。これはパリピホテルやね。でもある意味これを使うということは健全なパリピだということで、ポジティブに捉えるとそうなんじゃないかなと思います。ということでですね、皆さんやっぱ海外ではね、そういう出会いだってもちろんあるかもしれません。海外行ってるとやっぱ外国人とみたいなね考えを持ってしまうやんちゃな皆様が目の前にいるかもしれません。それはね個人の自由だし、自分の楽しみ方にそういう道があるとすればそれは最高のことだと思うし、全然いいと思います。そういう人のためにこれだけ言わせてください。カンボジアでそういう楽しみ方をしたい、やっぱこうやって出会った海外の人と楽しみたいみたいな人ですね、多分ここのパリピホテル、これねめちゃくちゃいい物件をカズエライフに紹介してもらっちゃったって思ってるかもしれません。そういう人はですね、今すぐコメントにありがとうって言ってください。はい、これ強制です。はい、コメントもしましたか。ありがとうございます。コメントねしてもらったところで僕気づいちゃったことがあるんですけども、今回たった300円のホテル、これほど遊ぶ施設が整ってて、さらにもう盛り上がってるこのホテル、僕気づいちゃいました。パリピホテル、これ女の子一人もおらんね。
どういうとこなんかなっちゅうのをね、ちょっと一緒にみんな歩こうぜ。マッサージの勧誘がちょっとない、ちょっと怖いよ。なんで怖い？おいおい、ピロンパンやったやったら